にちは。おはようございます。どうも、こんにちは。松本バッチでございます。バッチノートセカンドの時間がやっておりました。第10話ということで、バッチノートセカンドも残すところあと3つでございますけれども、平田君が乗り打ちカッターと2枚持ってるということで、後半戦はもう平田が乗るか乗らないかの物語になってきておりますけれども、なんと先日、平田ジュニアが誕生いたしました。おめでとうございます。名前は何て言うんですか？リクくんです。リク、僕ラギがちぇ、ありがちぇ、ラギョー苦手なんですけど、リクくんにしちゃってすげえ。ラギョーが苦手なの。ラギョー僕すげえ滑舌悪いんですよ。あ、そう。平田リク。はい。本名が出ちゃいましたね。もう確かに。平田リク。まあまあもういいっすよ。いやー、生まれてしまいましたが、ついに。かわいい。かわいいですね。まあちょっと手はかかりますけど、まあかわいいですね。しゃべるもん。まだまだしゃべる。しゃべんない。いや、そんな天才だったらいよいよもう僕抜かれてますよ。カブ、カブ、カブ、親父声。カブ乗ってる？カブ乗らないです。いや、だから乗らないでしょ。乗らないの。平田君が乗り打ちチケット、2枚まだ所持しているということで。そうですね。リク君誕生記念、平田乗るか反るかイベントを松本バチさん開催しようかと思うんですけど。34番、あとその2枚、平田君がその乗り打ちチケット2枚を同時にいっぺんに使うことで、本日私、陸君のためにプラス3枚、すべてを進呈しようと思います。お、勝てばね。勝てば、ああ負けた分は折半ですね、当然、乗り打ちだから。あ、いいよ。え、2枚使うんだったらいいよ。勝ち乗りでいいよ。2枚。おう。でもそれ普通に使った方がいいですよね。そうだね。ただもうここ最近のバッチノートは、うん、乗り打ちチケットシステムに頼ってきた部分があるじゃないですか、うん、そう、だからもう終わらせようと思って。そう、過去に、うん、あと2回どうしようって問題が。だからもう2枚今日同時に使ってゼロに生産しますというのであれば、はい、私陸君のためにレバー叩きますよ。投資分も私が負います。プラス3枚すべて平田家に進呈させていただきます。勝てばね。もうでもリスクないっすね。ノーリスク、ノーリスク。チケットなくなるだけでしょ。投資分は取らせてくれよ。投資分、精査させてくれよ。なるほど。そしたらもう俺もうバシさん、もう全部現金投資でいきましょうなっちゃうから。確かにそうですね。使います、使います、全然使います。だからそうしようと思う。だから今日はもう平田君がもう自分の家族のためを思って僕の立ち回りを決めていいよ。何でも打ちます。リスクアップを打てというのであれば、ディスクアップも打ちます。平田君がディスクアップを打てと言われて、ディスクアップでビタ押しした場合はビタ押し1回ミスにつき靴下を1個贈呈します。そんなに、いやいや、そディスクアップ打たないとダメになっちゃう。そこまで靴下をだからどうでもいいです。何でもいいですよ。何がいいですか。だからもうそこはお前大黒柱だからあれなんだよ。もうここは一発跳ねに行こうと思うんであればゴッドお願いしますっていうのもありだし、リスクなしのゴッドってことですよね。お、そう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 。じゃあ何でもいいよ。いや、だからそれは負け、でも勝率高いのを選べばちゃんとあれだよ。結局しっかりある程度1000枚、1500枚は持って帰るかもしれない。でもそれじゃ足りないよ。ここは平田家の唯一のもう最後のチャンス、平田家が生き残る最後のチャンスなんだって大きな勝負に出るんであれば、ゴッドに私指定されれば34番だってギリギリから、でもギリギリだったと思いますけど。確かに。だからもうすごい5000枚浮きしたら5000枚全部やるよ。おお、やった。ちょっと気まずいですけど、さすがに。いい、やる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 、もうそんなぐらい、もうそんなもん、これも交換とかあります。キャンペーンしてきます。はい、しっかり渡していきますんで。わかりました。じゃあ今日は平田君の死神にお任せということで、はい、よろしくお願いします。いやー、いいですね。リックにいいもん買ってあげられるといいね。そうっすね、とりあえずはこれでまあそこそこの枚数持って帰って私物を買うのが平田なんですけど。いやいやいや、もう息子を買できたら僕は変わりましたよ。もうえ、変わった、全ては息子を食べに。顔見たら変わっちゃった。顔見たアップローチ売ってこいもう。というわけで、じゃあ行きましょうか。第10話は平田ジュニアのために私しっかりレバー叩かせていただきますので、何を叩くかは入ってからのお楽しみ。それではバチダとセカンド第10話スタートです。よろしくお願いします。はい、この流れでいくと最終回リク君出てくることになる。急に急にお礼しにカラカラカラって出てくることになる。3年後生お礼は。じゃあ
さあ第一希望凱旋ということでいいの ね、 そうですね。とりあえず凱旋見て相手なかったら、うん、ディスクアップ出た手がたく2段構えあれ埋まってんじゃない。危ないですか。うん、ハーデスはまだ取れるけど、いやハーデスよりかはそれならディスクアップかな。凱旋全埋まりですか。え、埋まってる埋まってる全埋まり早っ埋まってるよ。ディスクアップ出た出ました出ました。もう一度ディスクアップチャレンジ。ディスクアップ奪ってたら奪ってたらパンチョスにしましょう。増大してる。ディスクアップは取れるよ。あ、このパネルでいい。あ、それそれそれ、うん、それ俺このパネルまだ打ったことなくないわ。このパネルでこの間5万ぐらい負けた5万。また平田家にごちこごお小遣いビタ押し大作戦。さあそれでは本日は平田陸君生誕祭ということでプラスサマイ分をすべて平田家に進呈いたします。ありがてえ凱旋第一希望でしたが万代ということで。お、ガクったね。ディスクアップを、ご希望なのでディスクアップを取りました。まあ展開次第でしょう。勝率は高いとはいえただ本当に金が欲しいやつの立場に見せてしまいましたちょっと凱旋取れると思ったんですけど大丈夫だ。ほぼ世の中の人ほとんどの人が、本当にお金欲しいから大丈夫だ、まあ、ボクシングやらせようぜ。いやでも痛い系はほらやっぱかわいそうかな。平田家平田家急にパチンコ玉パチンコ玉パチスルのコイン投げて避けさせる。いやでやろうぞやろうやろう。いや僕の間違った趣旨で修行したところで何歩強くならんす平田家やろう。平田家当たった当たりましたね。ドリーチ目が出ております。ポリテン外れしかも変速だったね。さあ投手7000これで止まれば平田家安泰でしょう。てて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 あー今日押せないねこれ全然見えないあレギュラーだ危ないねこれは。今日靴下になります。ワンミスで靴下1枚あれレギュラー中ってなんかやることあったなんでじゃあいやもう靴下どうでもいいどうでもいい靴下だあれっつって91枚で少なくねっつって。いやもう早って思いました。1回はスイカ揃えてないね俺は失礼失礼いやもう今のドリューチクと10枚でもいいぐらいのやつです俺は失礼枚数調整怠りましたなんで91枚で少なくねっつって名前悩みますよ。いや奥さんはああなんちゃら木がいいかなみたいな言ったんです。初めまさきとかそうですそうです。ああでまあなんかトモキの木も一文字取れるしみたいな。なるほどね。で僕トモキじゃないですか、うん、奥さんの候補にあったのが、うん、コウキと大輝だったんですよ、うん、おうカメダキそうそうカメダじゃねえかそうそうそう三兄弟と思ってやれってコイン投げてこうやってやれよ。だからそれでちょっとコウキ大輝はちょっと僕トモキだからしかもなんなら僕一番三番もやつもっとなんで薬剤師だろうとか。え別になんか稼げそう。うん、いやなんかわかんないどうなるかわかんねえなと思ってたから ある程度じゃあどの職業がいいかなって調べて結果薬剤師がいいってなったの。何学そう何学部に行くか。まあ別に薬剤師っていう仕事に興味持ったのは別のあれがあったけど、まあでも本気におお当たったよ。急に当たったよ。ビッグでビッグでお願いします。あ3ベットしてる間違えた。ラッキー9枚てててててお、ちょっとよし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 ハズビック。ふうふう。ゲゲゲゲ。301ゲーム。追加投資が8000円。1万5000円まで来ました。さあ、靴下をかけてバービック。よし
それでは本日はノーマルビッグの G1 を失敗するたび平田家にリックンの靴下1枚贈呈したいと思います。ありがとうございます。靴下、山ほど靴下ください。可能性としてはゼロじゃない。今日かなりあの危ない雰囲気が出てます。今日なぜなら成功したらそれで出た場も増えるから、僕いいことをつくの。そうだよ、ノーリスクだよ。青か。よーし、行くぞー。大丈夫かな。おお、赤坂か。おい。おい。お、いいテンポ。3ゲームずつしかもらえてない。まだ6ゲームしかねえ。危ない、危ない。危ないぞ、危ない。見え方が危ない。このテンポはよし。しかし、3ゲーム多い。丁寧にいこう。1枚とワンソックス。靴下1枚。今やると思った。今日やばい。今日全然見えてない。今やると思ったね。よしよしよし。ゲーム数が少ない。26ゲームしかない。3ゲームばっかりだな、ね、今日。これも今押してるつもりだから、ちょっと遅く押してみたり早く押してみたりして調整してるんだけど、あ、終わっちゃった。29ゲームって。おい、頼む。これはもう DT 必須。そこの顔の位置ベストです。あ、ありがとうございます。あ、まずい。あ、いった。スタップ。 OK。 うまい。バッツさん、ここがうまい。毎回 OKOKOK。 前回もこの DT でめっちゃ稼いでましたから。出てこい、エイリアン。カモン。北真理、どうとも真理は熱い。いい立ち上がり。おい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 。さあ60ゲーム割れない。60ゲームでございした。あ、割れた。お、逆転パターン。パワフルでいい。レディーが出てきました。80ゲーム以上。とこそ割れず80ゲーム。あと28ゲーム DJ ゾーンでございます。てっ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 て80の29。109ゲームでおしまい。314枚。いや、でも携帯とかも当たり前のように多分持つじゃないですか。持つだろうね今は。この前高校の、うん、なんかその、まあ、同窓会みたいなそのパンフレットみたいなのが送られてきて、うんうん、びっくりしたのが、僕らは携帯持ってったら怒られて没収とかだったのに、うんうん、あの校内に Wi-Fi 通ってますみたいな。何が起きた。で、なんか食事はテレビの部屋が何個かあってそこで食事いただけますみたいな。え、学校で。そう、高校、まあ、私立だからってのはあるかもしれないですけど。へえ。で、なんかタブレットを支給してて、うん、校内の Wi-Fi でいつでも過去の授業がちょっと見られるみたいな。あ、すげえ。嘘やん、そんな時代な。当たったけど。わ、今押したもん、第三停止で。しかもレギュラー蹴ってる。持ち込み耐えました。レギュラー蹴っております。赤ビッグ。あ、レギュラー蹴ったいいのか。合ってる今のは。よし、ここからのビタ押しがでも勝負です。今靴下1枚ね。250ゲーム。あ、2ベッドにしちゃった。うわーうわーうわー。こうやって夜中に流れるわけでしょ。いや、まさにゲゲゲゲゲ。うわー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 。イエーし、2回目のノーマルビッグでございます。ソックスチャンス。よし、お願いします。目指せ30速。目指せ30速。30速。30ミス。
30ミスって1回のビッグに当たり2、3回ずつコンスタントにハムロックなんだ。コンスタントに押していかないと間に合わない。さすがに30はいかないだろ。答えでは9か。 9だっけ。7、9か。 9だよね。9ですね、多分。9だよね。この前は結構ボーナスも引きましたし、いや9はミスだと思うよ、さすがに。わかんねえか。なんか一回 RT 伸びちゃえば。おお、来るね。しかも振り分けでかい。3桁。今日はバッチさんの挽回の機会はなくていいですか。なくていい。お、このゲーム、DJ ゾーンのゲームが100超えて3桁になったら、あのリクを思いっきりぶん殴る。違ういや、首座ってないから、まず首ぶっ飛びますよ。ピンだけ。いや、これ、胸に。あらいや、ほんと、首グラグラだから、今。後悔で、カメラ持っとって後悔で。大炎上するわ。バチーン。首一回転して戻るぐらいでグラグラすから今。ビヨーって。よし。おー来た。30で。10か。10だね。いやでも効果いいっすね。いい感じ。あ、引けない。59ゲーム。さあくれ。あー危ない。59ゲームのみ。DJ ゾーン。引くしかないね。ボーナス、ボーナス場引くしかない。パッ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 。あつい。スイカオアボーナス。ここは、おすすめはここに。ゲチェナの赤ナナを狙うスイカです。パッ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 チェケラオ。終了。繋がりませんね、なかなか。なかなか長そうですね。59一発ビッグ引きはだいぶ違うんですけどね。そうなんだよね。あっちゅう間だからな、ほんと。当たりました。当たりました。だいたいここら辺で当てますね。200ちょいみたいなね。248。さあさあボーナスは何かな。こういうところからボーナス察知できたりするのかな、デメとかでも。お、よいしょ。いい感じでビッグ。さあ3回目のビッグボーナスでございます。ソックスチャンス、ソックスチャンス SC でございます。7ゲーム、5ゲーム。いい感じ、いい感じ、いい感じですよ。はい、来た。引けねえな、おい。見倒しも大事ですけど、ダンスタイムですね、やっぱ結局。ダンスタイムの 50% めっちゃ大事よ。あー、29ゲーム。ノーミスで29。これはもう、ダンスタイムが欲しい。ダンスタイム必須。カモーン。あ、早くない？早いパターンだ。あ？オッケー。裏返れ。3の2。裏返れ。パーパン。普通のアフロレディだ。20ゲームだ。20ゲームだ。パッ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 パン。レンちゃんはなし。
粘りの時間帯ですね。あら、バーチさん、バーチさん、あら、カウンター作ったかしに、カウンター大チャンス。そこもチラ見えですからね。まあ、もはやいいですけどね、もう。滑り予告を来たよ。中押ししてみるか。ああ、はいはいはい。あんまり滑んなかった。ああ、ということは、あれ、滑り予告音ってさ、チェリーないんだっけ？あれ、チェリー？それダブル予告音か。チェリーあるな、まだ。赤なら、そうか、赤なら枠上から上段でいいんだな。はい。いや、これ多分取りこぼしてないと思うよ。お、いると思う。おありそう。おるおる。おります。赤7の4コマ上にチェリーがあるから。あ、違う。うん ?3 コマ上にチェリーがあるから。ここの描写ミスったりね。なぜか青なロケット。よっしゃ早い繋がった感ありますね。もうちょいでしたけど。惜しい。1万5000円投資ですから、750枚。ぼちぼちプラス行きじゃないでしょうか。今500枚ぐらいもありますかね。ある。さあ、ご祝儀が下皿から出てきます。確かに。ただここに来て目押しがすげえ安定し始めた。見せらなそうな。靴下はもう1枚。靴下は1枚だ。ただ大丈夫。あの、ふとした瞬間に見失ってすげえ見せるだろうから。今たまたますげえ見えてるだから。ゾーンあるよな、目押しって。全然今は見せる気せえへん。めっちゃゆっくり回ってるように見える。これ何なんだろうね。ただ全然来ねえ。今日すごく嫌われてますね。なんかここの引きが弱いね。マジですげえゆっくり回ってるように見える。今はふわーっていうぐらい、ふわーっていうぐらいの速度に今は見える。これは今なんですかね。さっきのボーダスからあんま間空いてないからとかありますかね。首位打者狙えちゃう。球が止まって見える。ノーミス。結果32。32ゲームも、これもただ DT 欲しいよ。これ外れるパターンのやつやん。動け、うん、よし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 、いいよ、素晴らしい。これで4-3、ダンスタイム。おー、いいっすね。シンディ、よしよし、来たよ。待ってろ、リクくん。繋がらないね。なんかそんな大幅にもしないで、まあ、出玉は順調に増えてはいますね。はまりもせず、繋がりもせず、いきなりすげえはまったりするからな。絶対どっかで来ますしね。うん、まあでも半日単位ぐらいだったら全然出っ放しもあるし、逆にはまりっぱなしもあるよね。800はまってレギュラー1000ゲーム放置みたいな台とか見るもんね。うわー、ちょっとそういうのって、うん、結果ディスキャンプ 103% なのに打ちたくないっすよ ね、うん、ね。でもすげー連チャンしたやつとかもちょっと嫌だよね、うん、お、いきなりルーレット熱い、やや熱い。チェリーは、で貼って、あ、これいるね。チェリーですか。いや、いると思うよ。ここで、うん、チェリーだね。となるとちょっと微妙な気もする。一枚掛けいっちゃうもん。強気の一枚掛け。あ、いるいるいるぞ。しかもビッグ。きたー。オーケー。強気の一枚掛け。パッパッパッパン、バービックか、アガナービックか。その場合はバーを押すのか。アガナナでござる。よし、お手洗い休憩明けなんで、おい、
ミスるかもしれないですね。いやもう大丈夫だね。お今のところ見え方が違う、見え方が違うね。目覚めた感じですか。多分そういうことだと思う。まずはとりあえずしばらくは大丈夫だね。あとは疲れだけですか敵は。うん、すぐ疲れるからほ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 らセーフ。え、セーフ、セーフ、セーフですか。じゃあ、まあ、これはセーフにしましょう。セーフだろ。わかりました。水でも3分の1でセーフあれでも3分の1じゃないらしいね。あれ、そうなんですか。なんかっていう、厳密には絵柄ってわけではないんですか、なんかっていう話も聞いたことある。いきなりミスった。おっ、おいよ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 い、ナイスナイス。引けるね今回は。今回結構ゲーム数も。あ、3が押し寄せてくる。引けてる引けてる。もう 46?45? よし、いいよいいよいいよ。55ゲーム。ラスト、よし、3ゲームかい63。これダウンタイムついてるのでかいですね。でかい。普通パターン、弱いパターン、これは弱いパターン。うーん、動かない。やはり63ゲームの DJ ゾーンのみ。延長はなし。ペッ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 。はまらないから増えてってるけど、はい、連チャンはしないっていうね。この番組いつも僕がいかに勝てるかをずっと考えてる。救済期間。実践時間が短いからって。だって多かったですもんね。その子供生まれましたっていう報告したツイッターのリプが、うん、バッチさんに頑張って稼いでもらってくださいとか。もうそういう立ち位置、そういう立ち位置の知名度の方が高いっていう。はい、そうなんですよ、ね。死神の方が売れてる。まさに死神。死神で半年。本当受けるよな。この番組のさ。はい、この番組のトータル3枚がプラス50枚とかそのぐらいらしいんだよ、はい、それでいて平田が3枚1500枚ぐらい持って帰ってた。俺普通に負けてんだよ。だって一番大勝ちしたディスクアップ僕乗ってんすもんね。そうだよ、よりによって負けてって。普通に平田はまだ1500枚ぐらい浮いてるらしい。しかもそれ僕がこの前打ったセイントセイヤの分は入ってないんですよ、うん、自分で打った分は入ってない。ってことは僕さらに浮いてます。さらに浮いてる。あれ9枚役からの発展。あれでもこのラインって揃うんだっけ。当たる。このラインで揃う9枚役って当たりか。もしかしたら俺あんまバー狙わねえから分かんねえんだよ。早いね。127ゲーム。レギュラー以外でお願いしますよっつって。おお、今日はびっくりしておりますね。どんどん平竹が潤っていきます。しかもしっかり目星やらされるっていう。全然連チャンしねえ、全然ハマってねえのに全然通常時。僕からすればソックスチャンスもちゃんと取っつの出玉をもらえるっていう一番いいパターン。あれ危ねえな、急に危なかったな。急にリールの回転が急に速く見える。これはミスるね。おこのビッグは5
コナミックソックス期待できるよ。ソックス濃厚ですか。そこで、これあれだよ、高確率だよ。雰囲気で押してる感すごいから、ほら、あー来た、ソックス高確率。復活。損してないだろう。損してないやつはあげないよ。僕が文句言うともよくわかんないですよ。そもそも。三軒ばっかりやな。今日はちょっと振り分け負けしてるね。50取れてもいいと思うんだけど。よしよし。まあこのぐらい取れるやね。43ゲームカモン。早いパターン、早いパターン、早いパターン。え、マジ早いパターンからのビタの周りドゥーンでした。早いパターンからのビタ止まりでございました。パッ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 。今回もレンチャンはなし。さらにひどいことにしてた。危ない危ない、当たりよ。はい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 。チェリー弱すか。お、当たった、いる。おう、赤ならびっくり以外リプレイ。ズビシ、あ、え、異色じゃない。 What? 多分目押しが合ってれば異色だけど、異色だ多分。ほら来たー。ただダンス多分入ってくれても全然 OK。 リーチってあれだよ、リーチ迷惑 A ではないからダンスタイムついてくる、うん、ダンスタイム。アフロベリー、お、当たった。誰か、おお、ここでの心理、心理熱ー。80ゲーム以上とりあえず80ゲームか。あーもうワルペコが、ワルペコがレビンさんのモノマネしてユンユンが嵐巻き起こしてる話してる間にランスタイムは終わってしまいました。気になる気になる、聞きたくなるやつ。その振りは。おかげさまでダンスタイム中は何も起こりません。誰か空気を読んで。そうですね。それでは前半戦終了。今のところ、投資が750枚で500枚ぐらいは浮いてるな。これ順調に陸くんへのご祝儀が溜まっていっております。ありがとうございます。後半戦は全部飲まれるように頑張りたいと思います。それだけは避けたいところ。しっかり750枚だけ獲得して帰る。誰もそうしない。気分的にめっちゃ損する。レギュラー連打でございます。3連打、これでビッグカン間もなく800ゲーム。あーしさいさいさリクのことを思うと目押しに押せなくなる。おじちゃんやってよ、リクくん。靴下のおじさんが今靴下あげるからね。